へえ、すげえ。牛。どっち？どっち？どれ？ どれしたらいい？大百科。これ、トシミナティのやつかいや、そう。ほんまに。自然になってもた。せやん。まあ、別に自然になっただけだからね。別にあれですけど。今日はね、ちょっと田中さんに、また紹介したい。はい。あ、大丈夫です。大丈夫です。すみません。もう紹介とかいらないんで。紹介、アテンドしたいなと思って。いや、もうそれはいいです。後で言われるんでしょ、どうせ。紹介されたら後で、洗いざらい言われるでしょ。言われるでもいいです。まあ、これだから、そこは知ってるけど、詳しくは知らんかったっていう人が結構いると思うんで、ちょっと紹介したいんですよ。もはい。田中さん、ここ森下でしたっう。け？どこでしたっけ、ここ。高道具時は、2丁目3の11や。ですよね。で、だから、あなたほら、渋谷とか行かないでしょ。渋行けないじゃないですか。行こうと思ったら、なんかもう、警備員の人が。途中で警察に捕まるな。そうでしょ？君ちょっとって言ってね、行かれると思うんですけど、そう、あれあるんかって。何？手形。手形って通行手形 ないですって言ったら、あ帰れかん帰れって。で、せやん。じゃあ渋谷のギャルって通行手形持ってんその？れは持ってる。あ、ほんま、カバンにぶら下げてんのかな。そう。あ、そう。で、そこの渋谷のハチ公のところに、大聖堂書店っていう本屋さんがあるんですよ。ああ、そうなん。俺ちょっと知らんけあ、本当ですか？多分ね、行ったらわかる。でっかい本屋。本屋さん、本のデパートっていうところがありましてですね。で、その大聖堂書店っていうのがあるんですよ。で、今回はその本のデパート、大聖堂書店の作った人の話をしたいんですけど、創業者ってことね。で、これがね、戦時中のちょっと話になるんですよ。だから、ちょっとある意味、なんかこう、センシティブな感じではあるんですけれどそうも、ですね。まあ、今現在ね、その、あるところの話なんで、船坂弘さんっていう人なん、知ってます？船越英一郎やった船越英一郎は僕も知ってるわ。芸能界疎いで有名な下駄君でも船越英一郎さんは知ってんね船越英一郎さんと松井和代さんは知ってはる。知ってるけども、アンガウルの戦いっアンガウルの戦ていう、まあね、その当時あったんですよ。有名な戦いがあったそう、よな。結構凄惨な感じのね、まあ、いわゆるその日本軍とアメリカとのやつなんですけど、まあ、その船坂弘さんはそこに行ってるんですよね、当じ時。ゃあ兵隊として行ってるってそことう言ってるんですね。よ。その人、すごく有名なんですよね。で、なぜ有名なのか、だって無名のただのある意味兵士、普通の兵隊さんなんですけど、めちゃくちゃ勇敢っていうことで有名なんですよ。ほう。で、この勇敢ってじゃあ誰が言ったんって話なんですけど、これね、アメリカ兵が言ってるんですよ。敵の、敵が言ってるんです敵よね。国が。そう。で、じゃあどういうところがあった話なんですけど、まず戦時中に幾度となく傷をいっぱい負うんですよ。ほう。で、例えばですよ、この太ももに裂傷を負うと。まあ、裂傷ってまあ、ズバーっていったら切れたっていうか、そう、裂けた感じそう、当時やから、そんなバスーン行ってもうたら、もうちょっと命ないわけですよ。いや、だって医療頻度もないやろそりゃし、そうですよ。物資もね、ないし、不衛生やし、不衛生やもうそれし。だけでちょっと傷を負ったら死ぬ可能で性しがょ？高いってことやで、その当時、軍医さんがバーって来てくれて、見た瞬間に手榴弾渡して帰ったんですよ。もう死んでくれと。そう。だから自決用のってことですよね。っていうような状態だったと。でも、船坂さん、まだ生きると思ったのか、それで、なんか日章旗か、なんか忘れたけど、で、こう、縛って、で、そのまま歩かれへんから、張って、夜通し張って、自分の、陣地の洞窟に戻っていたらしいんや、精神力えぐいですね。いや、すごいでしょ。で、そっから、まあ、この列車を追ってるけれども、次の日には、まあ、足ちょっと引きずるんやけども、歩けるようになってる。回復するんや。それね、すごい回復するんですよ。で、これ、船坂弘さんが、一応その自分のね、過去のこととして、なんか昔から傷の治りは早かったっていや、そんなんで片付けられんやん。なんですけど。裂傷やろ？裂傷。戦争中まあ、治ってはないんですよ。まあ、でも、なんかまあ、体質的に、いやいまあ、いや、や、分からへんけサイど。ヤ人？ほんで、もう、船坂さん、ガンガン行くから、もう、体中、傷だらけなんですよ。
全然日よらへん。骨折もあるし、捻挫とかもちろん打撲もあるし、うん、で他の列車もあるし、あと銃に撃たれたとこもあるしみたいな。不死身やん、ね、全身何か所となんか言われてるんですよ、うん、それぐらいボロボロになるんですよ。で、ある日ですよね、その自分の傷ね、うん、もう蛆が湧いてきて、ああ不衛生やからね。そうで、あのその時にですね、その洞窟の中で、うん、もうみんなが手榴弾くれ手榴弾くれって言うんすて。あみんなもう行きたくないと、うん、もうほんまきつい話なんですけど、うん、でその時にあのまた船坂さんも手榴弾をもらったらしいんですよ、うん、はいはい。でもう自分も無理やと、ここまでやと、もうあかんと思って、うん、ピンを抜いてパッと話したんですけど、不発やったんです。運命というか、まだ生きろというのかと。だからその時の気持ちが考えたらね、もうちょっとこううわーってなるんですけれども、うん、まあそれで船坂さんはですね、まあ、そこからまた這い上がっていくんですね。あ、まだやらなあかんかもみたいな感じで、うん、で敵陣に一人で行くって言って、うん、手榴弾6つ6個体につけて、うん、拳銃1丁持って、うん、敵陣まで、でやっぱりその歩くのしんどい、うん、ちょっと難しい、なんかね数日間かけて張っていったらしいんですよ。数日っすよ。でずーっともう夜通し、何回か夜をまたいでずーっと行って、でとうとう敵陣目の前までたどり着くんですよ、うん、でその頃にはあの、まあ、服ね、その、まあ、こうやってるんですけど、うん、ずっと張ってるからここボロボロなんですよ。滑るからね、うん、でまあ自分自身も傷だらけでしょ、うん、その状態で敵陣にブワッて行くんですよ。うわ、拳銃持って手榴弾つけて、であの当時 の, そのアメリカ兵が、うん、あのゴーストって言ってるんですよ。あ、お化けだと。そう、あのあいつは生きてない、そう、あの人じゃないみたいな、その、うん、みたいな感じになったらしいんですけども、うん、でその時にあの引いたんやな、多分そうやもん、うん、多分。でまあ船坂さんがそのまあ手榴弾がね、なんか多分やろうとしたんでしょうね、うん、それで拳銃でパーン撃たれるんですよ、うん、で船坂さんがでここパーンいって顔をバターン倒れる顔で、これも向こうのねアメリカ兵の方が、うん、まあ助からんやろなっていう感じやったけど、うん、まあとりあえずということで軍医さんに連れられて船坂さんは、うん、まあ、そのまま敵陣のね、うん、医療の方に行くんですよ、はい、なんと復活強っえって感じでしょ。でもうこっからもさらにすごいんですけど、うん、復活するじゃないですか、で治療受けてるじゃないですか、うん、で船坂さんはその時どうしたかと、うん、あの起き上がって情けをかけんのかと思ったらしいんです、うん、情けをかけられたと思ったと、あ、まあ戦争教育もありますからね、そうだ、そういうことでね、うん、それでも医療器具とかもブワーってめちゃくちゃにしたっていうのもあるんですけれども、うん、それ以上に実はすごいのがあって、うん、そのバーン撃たれて、まあね、そのもうある意味危篤状態になってからの、はい、そのまあ、入院って言ったらいいかどうか分かんないですけど治療中ですよ、うん、ある日そこの敵陣の武器庫ね、倉庫が、あの原因不明の爆発を起こすんですよ。ほう、で何やこれってなって、で、まあ、爆発 してしまって、うん、で船坂さんはそこ寝てるんですけども、これ犯人船坂さんなんですよ。え、だからその状態ですよ。その状態で夜な夜なこっそり起き上がって、うん、まずはその同じ日本兵、日本人の人たちの、まあ、いわゆる遺体がある場所があるんですよ、うん、そこに行ったら、まあ、銃弾とかいろんなものの火薬がやっぱりちょっと残ってるっていうことで、うん、それもだからはっこう行ってちょっとずつその集めて、それで、爆発物を作り、そして、敵の武器庫に行き、でそこで点火させて爆発させて戻って寝てたらしいんですよ。こうやってすごすぎるでしょ。で、そういうことによってですね、うん、敵陣のね、うん、まあ、アメリカ兵の人たちが、うん、これが侍かって思ったっていう、あ、で勇敢な兵士という称号をもらってるんです。敵国からで、やっぱその向こうの方でも勇敢な兵士、なんかすごいやつがいるぞっていうのがやっぱりこう、うん、なんか指令渡ったらしいですわ、はいはい、まあこれはね、今のこの考え方で言ったら、うん、それをすごいすごいっていうのは僕はちょっとちゃうと思うんやけど、うん、まあ当時のね時代で言ったらやっぱりなんかもうすげえぞんなんみたいな話になったんでしょうね、うん、で、まあ、船坂さんはそこから収容されて、まあ、いわゆる捕虜となってね、うん、
で、最終的には日本にまあ帰国することなんですよ。戦争も終わり、はいはい、でその時に、まあ、多分だから思うところいっぱいあったんでしょう、うん、自分はねその戦時中の戦争の教育もあって、まあ、そういうふうにやってたんやけども、でもどうも自分がその捕まってた国のねやつ、うん、だからあらゆるものが自分の国よりもなんか進んでんな思ったんでしょうね、うんうん、なんかすごく豊かで、あ、見てるからね、そう当時ね、うん、あれってなったんでしょう、うん、でそれでこれは勉強しないといけないと思ったんですって、うん、もっといろんなことを学んで、うん、で戦争が終わった日本を、なんとかこう復興させないといけないっていうすごいなんか、気持ちになったらしくて、それが最終的に本屋さんになり、そして今の渋谷にある大聖堂書店なんですよ。へー、すげえ。ちょっと行きたくならないですか。ほんまやね。でしょ、うん、で今はまあそのご子息の方たちが大聖堂書店をやっていると、うん、それが渋谷のあそこにドーンとあるんですよ。すげえっていう話です。それじゃこの森下から、はい、その渋谷の大聖堂書店まで、うんうん、貼っていってくれる僕が、うん、こうやって、うん、俺ズルズルなんの。俺さっき行って大聖堂の人に言っとくから、うん、なんて、あの、勇敢な人が来るの、貼ってくるから警察電話した方がいい。そりゃそうやろ、そりゃ警察呼んだ方がええわ、うん、それやったらこうズルズルやもんね、うん、めっちゃやばいやつが、キモいやつが来るんだよキモいやつですやん、まあ、っていうような、お話です。素晴らしいですね、うん、すごい精神力やし、うん、だからその後の何貢献というか。そうなんですよ、正直ですよ、うん、俺も戦争の話やから結構戦争の話ってネット上とかでもう、 うわーってなんかすぐなるじゃないですか、うん、でもね僕自分のじいちゃんがねやっぱりその言ってるんですよ、うん、でその時に僕も結構ぶっ込むタイプでね、まあ、僕中学生ぐらいの時さ、おじいちゃんにそのなんでその戦争でね、うん、まあ、そのいわゆる相手の国の人、まあいわゆるこのもうね殺めるわけじゃないですか、はいはい、あれってなんでしてたんみたいな、うん、なんかすごい漠然と、はいはい、その政治のこととか抜きにして、はいはい、なんでしてたんって言ったら、うん、友達がやられたからやって言ってます。だからやっぱりそのもうなんやろな、実際に行く人たちの気持ちでそうなんかなってなんか、うん、なんかちょっとハッとしたというか。だから戦争起きたらもうね、憎しみがもうずっと続くよね、うん、っていうふうにはなんかすごい思いましたね。でやっぱり僕に来てるやん全部憎しみ。あ、そう。まあでもそれこそね、例えばもう亡くなってるけど、うちのおじいちゃん、うん、おばあちゃんがまあその時代の人やから、うん、まあ当時はやっぱりその天皇陛下万歳、まあ今でも別に天皇陛下さんはね別にあれなんですけど、うん、やっぱりちょっと雰囲気ちゃうじゃないですか。全然ちゃうよな。でそっからじゃあ今現在ね、ええ、今現在ってもう時代がちゃいすぎて、うん、それに合わせんのって僕すごいなと思うんですよ、うん、その今のご老人たちもそうなんですけど、うん、今もう50年変わったらその世間の普通も違うやん全然。そうやね、考え方変わるね。そう、もうゴロンってこう変えさせられた、うん、価値観もね、うん、人たちなんですよ、あの時代の人たちってね、うん、でその中でやっぱその船坂弘さんという方も、うん、うわーいってもう手榴弾巻きつけてうわーいってた人が、うん、いやこれは学ばなあかんぞってなった、そのグロングロンっていう、うん、その方向転換がもうすごいなって思いましたね。そうね、ある意味柔軟というかね、うん、っていうのはなんかすごく感じましたね、うん、まあ、信念の男の人ですね、うん、はい、っていうようなお話でした。信念の人間ですわ。あ、信念の人間、ね、あ、じゃあ大聖堂書店ぜひ行ってみてくださいね、はい、はい、船坂さんの本ももちろんあるんで、うん、はい、ということで本日もオカルトコレクター田中俊之と下田花男でした。ありがとうございました。後で言われるんでしょ、どうせ紹介されたら後で洗いざらい言われるんですよ。